ガシデル。ガシデル。これからチベット語を勉強します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあこれからいきますから、せーの。ガカカカガガガガガカガガカガガガジャチャチャチャジャジャニャニャジャチャジャニャチャチャジャニャタタタタタタナナタタタナタタタナパパパパワワママパパワマパパワナザサタタザダワワザタザワサタダワシャササザアアヤヤシャサアヤサザヤララララハシャササララハサララシャサハハアアハハア。ありがとうございました。ありがとうございました。チベットの文字は30個とアクセン数は4つあります。それで合計は合わせて34個あります。日本語は何個ありますか？皆さん知ってますか？何個ありますか？はい、どうぞ。50個あ、すごいですね。それでこれからチベット語の文字で歌を歌いましょう。